まず通常のレーザークラットのスピード感、こんな感じです。だいたいこれ50センチメーターパーミニッツぐらい、1分間に50センチぐらい動くスピードで肉盛りしてます。その時、出来上がったミクロ組織、こんな感じです。硬さがだいたい HRC の49ぐらいになってます。次に高速。これは通常のスピードの約10倍のスピードでやっております。その時のミクロ組織ですね。通常の時のミクロ組織と比較していただくと、明らかに微細化しているのがよくわかるかなと思います。微細効果によってこの HRC も4ほど高い53ぐらいになっていると。通常のやつでも十分細かいんですけども、9加熱9冷がより速くなる、より細かくなって硬くなると。レーザークラッドの技術っていうのは勝手にこういう風になっちゃうっていうのが良さでもあり弱点でもあるかなと思います。